何か王はなどこにあるか、日々は穏やかにその瞬間がやってくるまで。まあそう。教室に入ると、そこにはいつもと若干異なる光景が広がっていた。すごい。じゃあレオ君、この問題はどう解くの？この場合はこちらにある数列を2番目の式に代入し、X で全体を割ればいいんです。あれ、席君そこだっけ？あとは簡単な公式に沿って解いていけば、答えは導き出されます。うわ、本当だ。ありがとう、レオ君。誰かと違い、嫌味なく親切にクラスメートを教えている。そんな微笑ましい様を苦々しく見つめる視線が一つ。あんなガキから物を触ろうだなんて、プライドってのがないんだろうな。いいさ、せいせいしてよ。カーのクオリティが低いやつは心まで低いってことだしね。今、レオの周りを囲んでいる女子生徒たちは、数日前までシンジを囲っていたメンツだ。なら、このシンジの不機嫌さも仕方のないことなのかもしれない。あのガキもさ、背伸びして大人ぶりたいなら、身の程に合った場所でやってりゃいいのにさ。僕の前で頭いいふりしちゃって、必死すぎて恥ずかしいだけだって、そこが見えすぎだよ。なんでお前そうやって自分上からいけるんだ、こいつ天才か？そんなこともわからないって、やっぱりまだ子供っていうか。シンジの声に反応し、レイはこちらに視線を向けた。やみつけてるわけではないが、何を思っているのか、その表情から読み取れない。なんだよお前、この僕とやろうってのか？どもりながら、ようやく絞り出したシンジの声は、ほとんどつぶやきのような小ささだった。それが聞こえたのか定かではないが、レオは視線をこちらに向けたまま、スッと立ち上がる。ピクリと萎縮するシンジと、優しげな笑みを浮かべるレオ。彼のすべての小さが、シンジとは正反対の気品に満ちている。申し訳ありません、知らず、不快な思いをさせてしまったのですね。あと、シンジさんでしたね。気遅れさせてしまったことも含めて、以後は気をつけるようにします。それだけ告げると、レアは静かに席に着いた。その柔らかな口調は、敵意も嫌悪もないことを誠実に示している。あるいは元からそういった対象にすら伺えられていないのかもしれないが。そういうことなら多めに見てもいいさ。もともとあんなことも眼中になかったけどさ。どう思ってたやつが何言ったんだこいつ、本当によ。シンジはレオが自分から視線を外したことをしっかり確認した後、平静を装って席に座り直した。よーし、間に合った、みんなおは。来るか来るか来るか。技巧音と何度聞いても生物的にヤバい音が響く。もちろん先生の心配する生徒は一人もいない。あと数秒経てば復活することは目に見えている。慣れというのも恐ろしい。あ、もうレオ君も知ってるんだじゃん。シンジはまだ不機嫌だった。相変わらずレオのことがお気に示さないらしい。しかしこの友人、大抵の場合は不機嫌か独特の価値観で、車に構えているかのどちらかなので、別に珍しくもないことだ。藤原先生はホームルーム同様、遅刻ギリギリ教室に飛び込んできて、いつも通り授業を始めた。トワイスさんの電気ですが。授業中、レオ少年の口元がふとほころんだように見えたが、だからといって別に何事もなく、今日もただただありふれた日常が。みんなはアムネジアシンドロームとか知ってるかな。ある日、きれいさっぱり記憶をなくしちゃうっていうホラーな話。脳の機能を麻痺させちゃう病気でね。口内から粘膜感染、温泉した水を飲むだけでかかっちゃってたらしいわ。今読んだ文はその病気について触れてるんだけど、そういう怖いウイルスのワクチンを見つけたのもこのトワイスさんなわけよ。
あ、ちなみにアムレジアシンドロームはもう治療法が確立されてるからね。治療を忘れた言い訳にしても無駄よ。先生が若い時はそういう不届きなクラスメートが結構いてね。ま、大事なことだからもう一度言うけど、先生は今でも若いのよ。ここテストに出すから本当に。タイガーの話が横道にそれ出す。またかとクラスメートたちの気持ちがかがえ萎えかけた時、お藤村先生、レオが立ち上がった。授業中で教師に指さされたわけでもなく、唐突に教室中の目が驚きとこれから始まる何かの恐れを伴ってレオに集中する。少年は周りを見渡して視線を向き受け入れ、それに皆さん、そうそう、僕は行くことにしました。これでもう会うことはないでしょうか。ご機嫌よう。何何何、なんだ、頭が痛い。あれ、色素色がなくなってるような気がする。ああ、もう一つ言い忘れていた。藤島先生は今もお若いと思いますよ。あなたはそこにいるだけで精神を思わせる、実に得意がたい人でした。お辞儀だろうが、小さく状態を傾けると、それから教室を出て行った。止める暇もなく、生徒を健やかに。生徒たちがページをめくる音、見越しなく授業が再開される。あれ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 、やっぱみんな色ないよな。ああ、目立ちたりがりでもここまで行くと見苦しいね。授業中だぜ。トイレならもっとこそこそ行くもんだろ。何が行くことにしましたった。どれだけ大事に育てられた坊ちゃんなんだが。もちろんそんなことであるわけがない。白昼堂々の謎のエスケープ。それなのに先生は、おうどもしない。怒る様子も見せない。クラスの生徒たちも何も言わない。授業が途方になく進められる。何事もなかったかのように。それはいつもと同じ。ありふれた日常の風景で、だからこそ、これ以上なく不自然だった。レオは教室を出てから台本通りに進めなければいけない芝居のように、淡々と不自然な授業は続いた。おかしい。絶対におかしい。地面が見ように傾いている。目に見える風景が刻一刻と現実感を失っていく。なんだかひどく頭が痛い。ここがどこなのか、自分が誰なのかもわからなくなりそうだ。まあそういえば僕は誰だ。名前は誰だ。年はどこに住んでいる。家族は何人だ。この学校に来る前は何をしていた。何も思い出せない。記憶がすっぱりと断ち切られている。そんな一体どうして。そうだ、部長なら、新聞部の部長ならこちらの名前くらい知ってるはずだ。部活に入るとき書類くらい出しているはずだ。彼女に聞いてみよう。彼女は幼くいつもの場所にいるだろう。なんかいつもと違うよね。うわっ、レオのやつは一体どこに行ったんだ。まさか授業をサボるとは結構大胆だよな。いつもいた子と子もどんどん休みになっていくのよね。ねえ、この学校でちょっと変じゃない。そうかもしんない。変かもしんない。レオ君突然どうしちゃったんだろうね。でもなんだか私もあれを見てからこのままじゃいけない気がするの。何何、なんでみんなは色が失われてんの、俺だけ色あるってどういうこと。この状態で他を見回ろう。あら、随分顔色が悪いわよ。そして世界が白く見えるのかしら。ならもう少しで。どういうこと。ここにまたイベント発生してる。背後にあの気配を感じた。この前は怯えさせてしまったが、また会いに来る気になってくれたようだ。すぐに振り払っては驚かれるので、やめた方がいいのだろう。話しかけるのはきっと良くない。
とは言っても、このまま何も言わずに見つめ合うだけというのもあまりいいことには思えない。おたかさないように気を配りつつ、話しかけてみるべきだろうか。行くか。顔を合わせない方が緊張されずにいいかもしれない。振り向かないままで声をかけてみる。見えないので少女の表情はわからない。ただ、どことなく良順する気配を感じる。おう。その姿同様に儚げな小さく透き通る声。声は途切れ途切れに迷いながらも続けられる。お兄ちゃんは私のこと怖くないの？お兄ちゃん呼びはやばいな。もしかして私に会いに来てくれてるの？もしそうだったら、私はアリス。いつもここにいるから。声が途切れた。また消えてしまったのか。そう思って振り向くと、少々アリスはまだその場に立っていた。月明とびっくりして消えかけたが、すぐに姿を現した。そしてこちらを黙って見つめ返す。そして見つめ合っていると、ほんのわずかか彼女が微笑んだように気がした。いつか一緒にお茶会しようね、お兄ちゃん。一体その日が来るのだろうかって感じだよね。さあ、アリスちゃんに会ったが、このままでは終わらないという感じ。え？消えたか、ビビった。うわー、この画面ちょっと見るのも辛くなってきたから早く進めようか。頭が痛い。この視界のノイズは何だ。取材お疲れ様。ここが部長にお願いね。こいつ死は変わらずって感じか。よう、我が部のエース、昨日の取材成果はどうだった？部長の様子はいつもと同じだった。昨日の成果と言われて中庭に倒れた死体を思い出す。いや、それより今は自分のことだ。彼女に僕の名前を尋ね合ってみよう。あ？あんたの名前。そんなの図書室で名簿でも調べなよ。そうか、名簿だ。学生名簿を見れば自分のことがわかる。何か思い出すこともあるかもしれない。図書室へ行ってみよう。じゃあ行ってみるか。図書室3階だっけ。アリスちゃんはいる。お、こっちにも何かあるかな。中に面して開いた窓から気持ちのいい風が吹き込んでくる。窓の向こうに目を移すと、中庭の中央で一人佇む女子生徒がいた。長くうねる紫の髪、褐色の花。その要望以上に彼女の佇まいは異質だった。両手を不思議な形に組み合わせて、まるで瞑想でもしているようにまぶたを固く閉じている。その姿に目が引き寄せられる。他の生徒たちは誰も気にしていないようだが、そのことにすら違和感を感じるほど彼女はこの景色の中で圧倒的に異質だった。彼女が目を見開いた。瞬間、吹き荒れる横殴りの衝撃、まるで校舎に強大な質量が衝突したかのような振動に思わず たたらを。中庭から、いや、彼女から放たれた爆風が轟音とともに校舎を横殴りに突き刺す。一体何か起こった？混乱の中、視界のノイズが走る。めまい、頭痛、暗転、宇宙空間にいるような浮遊感、立っていたり、スマップが走る。死んだか、これ。目を開くと爆発の前と何も変わりはない。いつもの放課後がそこに広がっていた。ただ、むせ返るような甘い香りが辺りを包み込んでいる。中庭の女子生徒はすでに姿を消していた。幻だったのだろうか、それとも。その場から歩き出したのはその時、廊下の先からさっきまで中庭にいたはずのあの女子生徒が歩いてきた。破壊を前提にした接触だったのですが、頑丈なんですね、ここ。何彼女は窓の外を眺めながら独り言のようにそうつぶやくと、ニコリと微笑んで通り過ぎていった。今回ちょっとさ、濃ゆすぎない話が。
視界も気持ち悪いし、もうさっさと行こうぜ。屋上行ける？行けないか。図書室こっちだったか。ストーリーと関係ないイベントなのかな。名簿みたいのなら図書室の本棚にあったと思うわよ。行きましょう。誰もいねえか。小説関連の棚だ。ここには若干若年層向けの小説、いわゆるライトノベルというジャンルの本が置かれている。なるほど、ラノベがね。じゃあ行こうか。見つけた。つくみはる学園学生名簿。これを見ればきっと自分のことが手に取り、ページをめくってみる。異変に気がつく。拍手。どのページもすべて拍手だった。ドラニーにある過去の名簿に手を伸ばす。ページをめくると拍手。やばい、何が起こっている。僕は誰だ。ここは一体どこなんだ。何、ホラー始まってるよね、これね。あ、いなくなってる人が、あれ何、どこ行けんよ。校舎出ろ、外に出るか。お、レオがいる。この世界はおかしい。それ以上に自分の記憶がないことに不安を覚え、校内を徘徊する。ふと1階の廊下を歩いていくレオの姿が目に映った。転校してきたばかりのレオが1年の教室に用事があるとは思えない。しかしこの廊下の奥は行き止まりのはずだ。一体レオはどこに行こうとしているのだろうか。行くか。行くぞ。廊下の先に異質な気配を感じた。彼は何の変哲もない廊下の壁を考古学者が遺跡に対して見せるような丁寧さで慣れている。本当によくできていますね。ディティールだけじゃなくて、ここは空気でさえリアルだ。ともすれば現実より進むと現実らしい。この視界をなんとか戻したい。ねえ、あなたたちはどう思います？心臓が跳ね上がるのを感じた。それに同調して全身の血の巡りが加速し、体温が上がっていく。動悸。鼓動は爆音のように手足を巡る血液を加速していく。なぜ、と自動することをするまでもない。彼に、レオに正面から見捨てられているから、いるからだ。今度はもう勘違いじゃない。この場には今、僕たちしかいないのだから。こんにちは。こうして話をするのは初めてですね。敵意など全く感じさせない。愛嬌にあふれた笑顔を見せてくるレオ。その笑顔は太陽そのものだ。すべてを照らし、すべてを引きつける。その引力に自分も惹かれていることに気づく。不思議と不安はない。ただ従う。彼の命じるままに、それはきっと正しい道なのだから。そんな心地のいい感情が、ぼんやりとした頭の中を満たしていく。ここの生活も悪くありませんでした。見聞の限りではありましたが、学校というものに僕が来たことがなかった。そういう意味ではなかなかに面白い体験ができましたよ。でもそれもここまでです。この場所は僕のいるべきところではない。寄り道は所詮寄り道、いずれは本来の道へと戻る時が来る。それが今。レオは厳しそう返し、こちらに捨てを向けた。さようなら。いや、違いますね。お別れを言うのは間違いだ。今の僕は理由もないのに、またあなたに会える気がしている。だからここはまた今度と言うべきでしょう。では先に行きますね。あなたたちに、こう、あなたたちにっていうのは何だ。言葉だけを残し、ではその場から姿を消した。もう一度一生した壁に手をかけた後、次の瞬間には影も形もない。少年は姿を消した。
空間が彼の存在を拒んだ。いや、彼がこの空間にいることを拒んだ。彼は何も特別なことはしていない。ただ確固たる意志で自らの居道を決めただけ。彼という強大な違和感が消えたおかげで、体を圧迫していた何かが散って少し楽になったような気がする。しかしそのせいで根本的な疑問が力を取り戻して、僕は誰なのか。それは抑えようもなく膨れ上がり、じいじいとした頭痛として自らを苛み続けるような。俺も行きたい。部屋は消えた壁を調べる。ただ行き止まり、何の変哲もないコンクリートの壁、床に落ちているのは埃くらいだ。しかしレはこの壁の前で消えた。ここには何かがある。それは間違いない。振り返れば見られた廊下が広がっている。引き返せば全ては元通りで、異常は錯覚のまま、記憶は棚にしまわれた。しかし僕はこの世界に疑問を持ってしまった。僕自身の記憶がないことに気づいてしまった。引き返すことはできない。僕には戻る場所など初めからどこにもないのだ。レオは何と言っていた。いずれは本来の道へと戻る時が来る。彼はそう言ってなかったか。だがこの先には本来の道がある。この世界の真実か。彼の後を追えば望まずとも終わりを手に入れることになる。目覚める残酷なのだろう。それでも目をさらさずに、目を疑わずこのまぶたを開けるべきなんだろうか。真実に目を凝らす。行くか。死ぬかもしれないが選択肢来ると死ぬかどうかっていうの構えちまう。何かが変わった。壁も床も校舎はさっきまでの変わらぬ外見を保っていたが、その中身はもう違うものと断言できる。なぜだ、恐ろしいほど現実感がない。かき割りの背景以上、土くれの張りぼて未満、届けば世界の裏側にまで音が響きそうなほど脆く薄いものに感じられる。つまらないコンクリート壁だった場所には扉らしきものがぽっかり開いていた。入り口、あるいは外に続く非常階段、それはこの世のものにあらず、あの入り口から生きるのはありえない世界に違いない。中に待ち受けるもの、どのような形であれ一つの終わりも違いない。しかしこの場に留まるという選択肢はない。既に僕が選んだのはこのルートを。偽りの日常に別れをつけ、あるべき場所へと足を踏み出す。来てしまったか。マネキンではないな。扉の先にはほの黒い廃棄場だった。目の前にいるつるりとした肌のドール、どう対処しようかと考えていると、ようこそあなたマスター候補よ。どこからともなく声が響いてきた。それはこの先で君の剣となり盾となるドールだ。命ずればその通り動くだろう。さあ進みたまえ。君の求める真実はこの先だ。この声の主の意図や正体は気になるが、この間に留まっていても何もわからないのは確かだ。そして今さら引き返す道もない。奇妙なドールの、従者と共にとにかく先に続く、闇へと歩き出した。何、ドール一つ崩れてるな。ついた。扉を抜けた世界の奥の奥、この場所こそがきっとゴール。そう思えた。汚れたもの、害なすものは侵入できない。息苦しさすら感じる荘厳さ。知っている。この空気は教会と呼ばれる今失われた精霊の宿る場所だ。人が部屋の様相に圧倒されていて気づかなかった。部屋の端に見られた制服を着た青年が横たわっていた。声をかけてみるが返事はない。揺すり起こそうと体に触れ気づく。冷たい。
自分の血の毛までさっと引いていった。目の前の確実に頭が混乱し、うろたえることしかできない。その時だった。男子生徒の傍らに崩れていた人形がカタカタと音を立てて立ち上がる。状況を理解する間もなく、人形は大きく体をひねったかと思うと、そのままこちらに向かってきた。のっそのっそ怖いの。いきなり戦闘始まって、今何もしない自動っすね。アンノー。ボコられてるもんね、これ。おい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 。君もダメか。手も足も出なかった。僕には資格がなかったようだ。僕、資格、そうか。今ならわかる。確かに真実はここに。だけど、もう。捨てていく。怖くはない。胸に残るのは悔しさだけだ。結局僕は最後の最後まで自分が誰なのか思い出せなかった。誰か。他のまだ資格のある誰か。僕の名前を忘れないって。死んだバッドエンド。彼らの物語はここで終わったか。君はどうだろう。この物語は挑む前に、君が望む力が何か教えてほしい。何これ。なんかいきなりオープニング始まって終わったと思ったらさ、こんな形になったんだけど。しかもセーブできねえし、これ消すとさ無理じゃんね。剣を携えた男装の少女、赤い外装に身を包んだ武人、妖艶な半獣の女性。何、じゃあ真ん中選ぶか。赤い外装に身を包んだ武人はもうさっき出てきたと思うけど、多分これあれアーチャーだろこれ剣を、これが要はネロで、これが多分半獣だからあれか、タマモかなと思います。多分これサーバント選びなんだな、多分な。俺でもね、もう本当にいつも どこでもそうなんだけど、俺アーチャーがめちゃくちゃ好きで、だからアーチャーで行こうかな。本当はネロも選びたいけど、まあ、アーチャーにしようぜ。やっぱ赤い街灯を身にまとう神秘的な面持ちの武士、多彩なスキルを使いこなしたい方向けのサーバントです。行きましょう。俺はお前を選ぶ。どこにあるか、日々に穏やかにその瞬間がやってくるまで。ここはちょっと変わってないな。気がつけば目覚めはいつも唐突だった。夢を見た感触もない。気がつけば通学路を歩いている。頭痛は日増しに強くなっていき、ついに嫌悪のように脳に鳴り響いた。その日あまりに強いしびれたルーチンより2分だけ早く目が覚めた。間違えた。
気がつけば、朝の通学路を歩き、午前7時半、曇り一つない晴天。なのに季節感は曖昧だ。今が何月の何日なのか考えようとすると、目前で全てが真っ白になる。気を抜けば、そっと押して、朝のベッドに戻っているかもしれない。そんなの得体の知れない想像を、これまでもずっと抱いてきた。急ぎ足のクラスメート、おしゃべりで賑わう通学路、いつも通りの登校風景。何一つ変化がない。何一つ変化はない。深く考えると、目前で視界が真っ白になりかける。今日は今日も。校門の前を混み合っている。どうやら登校してきた生徒たちが呼び止められているらしい。何が起こっているのかは、校門には黒い学生服が一人、生徒会長であると記憶している。友人でもあると記憶している。流動一世の姿が見える。この発生、初体験はすでに分かっている。一世は視線に気がつくと、人波をかき分けてこちらにやってくる。おはよう、今朝も気持ちのいい晴天、大変結構。どうした、そんなに驚いた顔をして。先週の朝礼で発表しただろう、今日から学内風紀強化結果に。あれ最初に戻ってないか、これ。彼は初めて開示する情報のように、丁寧なチュートリアルを口にした。知っていた、知っている。この展開は知っていた。もう幾度となく知っている。頭痛がする。めまいで。一日の開始を戻されそうになる。そのログアウトに意識を噛み殺して耐えた。ではまずは生徒証の確認だな。言うまでもないが、校則では携帯する義務がある。お前は誰だという質問、決まっている。いつもはめまいで曖昧にされる質問にはっきりと回答する。うっ。性別。セーブして、セーブしたいが、これを決めて終わろうか。ああ、まあ男に行くか。女もいいんだけどね。実は俺エクステラでは俺女選んだんで、まあ男選ぼうかな。安倍さんね。名前。ノッツォはダメかな。下も入れないとダメみたいな感じかな。ちょうど4文字なんだ。じゃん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 、戻る。これ消し方どうやってんの。あ、これか。で、ノッツォを、ちょ、バカ。バカ。最初から決めるか。ノッツォを、名前入力してくださいって書いてある。のっそーのっそー。ここしようか。相性のっつって、これでいいじゃん。ノッツォーで。ネームノッツォー、ノッツォー。本当は名前あるんだよね。まあいいや、もう。なるほどな。今まで俺が操ってきたやつってさ、結局成功できなかった人物で、ここからやっとこう、いけるのか。要は失敗だったんだ。よろしい。天才はいつ起こるかわからないものだ。有事の際、身分証明書が確かだとみんなが助かる。吐き気がする。気分が悪いのは自分の体調不良ではない。吐き気がするのは自分以外の全てだ。この世界そのものが同じすぎて気持ちが悪い。それは制服へ移ろう。襟よし、裾よし、ソックスもよし。どいてほしい。その繰り返しをやめてほしい。黒い制服を押しのけて先に進む。乱暴に押しのけられた彼は、爪もきちんと揃えられているし、頭髪も問題ない。実に素晴らしい。どこから見ても文句のつけようのない完璧なつくみはら学園の生徒の姿だ。誰もいない教空に向かって高らかに独り言を言っている。頭痛がする。おかんを飲む。確信がある。ここは違う。ここは決して自分の知る学校じゃない。行かないと。早く目覚めないと。何もかも手遅れになる。
目覚めは一体誰のために。収葬感と頭痛は増やすばかりだけど、このおかしな状況の突破口を見つけられないまま結局夕方になってしまった。視界は相変わらずノーズに覆われている。違和感、空想感、空虚感、誰か説明してほしい。この感覚の正体をどこかにあるのだろうか。この感覚に答えを与えられる鍵のようなものか。うわー、変わったな。今まで操ってきたやつが要はもう死んでしまって次の人物に移行したってことだよ。その今までの記憶を継いでるんだけど、端々にこの TG になってるから頭痛がするのかな。名前を知らなかったのはみんな同じなのかもしれない。うわー、そう考えてくると怖いな。まあ今回はねここまでしたいなというふうに思います。ちょっと長くなってると思いますけども、うーん、恐ろしいことになってるな。ようやくスタートラインに立ったって感じ。要は前回までが要はチュートリアル、要はプロローグみたいなところですよね。いろんな人物に会って整理つかないけど、とにかくこう進展していくと思うわ次からね。はい、ということでチャンネル登録と高評価お願いします。それじゃあ。